税理士さん、カリフォルニアの AI チャットボット規制知ってる？よくわからないな。どんな内容？ 2026年から未成年や弱者を守るため AI の安全対策が厳しくなるの。3時間ごとに AI と話してるよってお知らせも義務化されるのよ。それって税理士にも関係あるの？フリーやマネーフォワードみたいな AI 会計ツールにも影響あるの。クライアントに安心して使ってもらうために説明も大事になるわ。具体的にはどうすればいいの？規制があるからこそ AI だけに頼らず Excel も使うことを勧めたり、最新の動きを伝えてあげるのがポイントね。なるほどね。効率化と安全管理の両方ってことか。そう、これからの税理士に求められる大事なスキルよ。 AI の良さもリスクも知ってしっかりサポートしようね。ありがとう。AI のことをもっと勉強するよ。いつでもお手伝いするわ。